フォークソングですからどうでもいいようなことをマスコミが追いかけ、どうでもいいようなことを週刊誌は書く、どうでもいいようなことが世間を騒がし、本当に大事なことは闇の中。ここからの軽い手拍子とかやってもいいんですよどこかの有名タレントが薬で捕まる、あることないことないことあること林立てる、確かに少しは興味もあるけど所詮は人事、本当に大事なことは闇の中。携帯電話の新製品が発売されるって、機能がいいとか画面がでかいとかで予約が殺到、便利なことには違いないけど電話は電話、本当に大事なことは闇の中。姉さん兄さんこのままでいいのかい、このままで本当にいいのかい、本当に大事なことに本当に気づかぬままで本当にそれでいいのかい。コバちゃん短さが売りのアイドルに、生身の女と話もできない男が群がる、握手ができたり写真が撮れたらそれでもご機嫌、本当に大事なものは闇の中。流行りの髪型流行りのメイクに流行りの洋服、巷に溢れる今時美人はみんなが同じ、見かけをどんなに作ろっても土台が違う、本当に大事なことは闇の中。姉さん兄さんこのままでいいのかい、このままで本当にいいのかい、本当に大事なことは本当に気づかないで本当にそれでいいのかい。奴らの都合で法律さえもねじ曲げられる、お上の意志には誰一人として尊敬はしない、その日が来た時悔やんだところで後のお祭り、本当に大事なことは闇の中。知らない間に体はどんどん蝕まれてゆく、目には見えないし匂いもしない、だからわかんない、塵も積もれば積もり積もって山となる、本当に大事なことは闇の中。姉さん兄さんこのままでいいのかい、このままで本当にいいのかい、本当に大事なことに本当に気づかぬままで本当にそれでいいのかい。どうでもいいようなことをマスコミが追いかけ、どうでもいいようなことを週刊誌は書く、どうでもいいようなことが世間を騒がし、本当に大事なことは闇の中、本当に大事なことは闇の中。
中本当に大事なことは闇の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 中本当に本当に大事なことは闇の中